で2個目、全く同じことを立って行いましょう。立って落とします。これもボールが前後ろあちこちに行くのではなくて、真上になるべく返ってくるように行います。これが2個目ですね。で3つ目、今度は線を使って実際に歩きながらドロップしてみましょう。歩きながら、ちょうどアメフトのフィールドだったら、線1往復するぐらい、結構長めに行って大丈夫です。この3つのドロップ練習を毎日行うことでかなりドロップの精度は高まると思います。はい、次はコンタクトドリルを行っていきます。